今回は、クロスギアについて話していこうと思います。懐かしいと感じる方多いと思いますが、この動画では勘違いされがちなルールを説明した後、クロスギアの何がダメだったのかを独断と偏見でお話しします。小学生環境ではよく見たクロスギアですが、ガチ環境では一部を除いて全く見ませんでしたよね。それじゃあ、早速参りましょう。まずはクロスギアのルールをおさらい。細かいルールはたくさんあるのですが、今回は基本的な部分だけを解説していきます。まずはマナの支払いについて。クロスギアとは、プレイすることをジェネレート、装備させる処理をクロスと呼びます。思い出しましたか？で、この2つの処理に関しては、それぞれ左上のマナコストを支払う必要があります。つまり3マナ払ってジェネレート、場に出して、3マナ払ってクロスするのです。ここまではご存知でしょう。ではここで問題です。クロスギアの解除はできるでしょうか？また、解除できるとしたら、その際マナの支払いは発生するでしょうか？正解は、解除できません。クロスギアは基本的に解除することができません。これ知らなかった人多いと思います。私が小学生の頃は解除可能で、解除する際もマナを支払うというルールでした。そんなルールないですけどね。ただクロスギアの付け替えは可能です。その際はマナコストをもう一度支払う必要があります。つまりこいつに付け替えたいと思った時は、3マナ払えば付け替えることが可能ということですね。そしてその際は元のクリーチャーから外れるため、一つのクロスギアを複数のクリーチャーにクロスすることはできませんが、逆に一体のクリーチャーに複数のクロスギアをクロスすることは可能なのです。ここまでよろしいでしょうか？では次はシールドトリガークロスについてです。シールドトリガークロスとは、シールドトリガーでジェネレートからクロスまで、コストを踏み倒して行うことができる効果です。ポイントなのはこの効果を持たない通常のクロスギアが、声優の記憶などでシールドトリガーとなった場合です。この場合、シールドトリガーとして踏み倒せるのはジェネレートまでであり、クロスまで踏み倒すことはできません。なぜならシールドトリガークロスとはキーワード効果であり、それを付与されたわけではないからです。つまり通常のクロスギアがシールドトリガーを得たことと、シールドトリガークロスを得たことは同義ではないということです。ここもよく勘違いしがちポイントなので注意が必要ですね。続いてはリンク系、ゴッドやサイキックリンクなど、複数枚で一体となるカード。これにクロスギアがクロスされている状態で、そのカードが場を離れてリンク解除となった場合、この時は残ったカードにクロスを引き継ぎます。また、2枚以上残る場合は、引き継ぎ先を自由に選ぶことができます。つまりクロスギアが解除されるわけではないのでご注意くださいね。最後はクロスされているクロスギアの扱い。これどういうことかというと、わかりやすい例はメテオバーン。このクリーチャーの下にあるカードのような効果を使用する際に、クロスギアを使用することはできるのかという点ですが、答えはノー。クロスされているクロスギアは、見た目上は下にあるようにするかもしれませんが、ルール上はそのクリーチャーと別のものであり、先の効果で対象にすることができません。つまりメテオバーンでクロスしているクロスギアを消費することはできないわけです。これも私が小学生の頃勘違いしていたルールですね。以上がクロスギアのざっくりとしたルール解説となります。他にも細かいルールがあるのですが、カジュアルでやる分にはあまり気にしなくていい内容なので割愛。いかがでしょうか？結構勘違いしていたルールもあったと思います。続いては、クロスギアがなぜダメだったのか、見ていきましょう。クロスギア、先の通りクリーチャー、呪文に続き、新たに登場した第3のカードタイプ。当初は除去する手段が少なく、粘り強く使えるのが特徴的でした。例えばクエイクスタッフのように、1マナでスレイヤーを付与するクロスギアは、小型クリーチャーが1マナでスレイヤーと化していくため、非常に厄介だったのを覚えています。そんなクロスギアは大きく4つのタイプに分けることができます。先のクエイクスタッフやペトリアルフレームのような基本的なタイプと、イモータルブレードやノーブルエンフォーサーのような、非クロス状態でも効果を発揮するタイプや、アクテリオンフォースなどの S トリガー X、そしてグランドクロスカタストロフィーのような進化クロスギアです。色々なタイプがあってそれなりに強い効果を持つクロスギアもいました。先のように除去されにくく粘り強い特性から、結構使われるのではないかと思うかもしれませんが、結果はダメでした。ダメでしたというのは、主にガチ環境での話です。小学生環境ではよく見るのですが、ガチ環境では、ジェネレートとクロスの手間が、実質コスト2倍なのにもかかわらず、それに見合うメリットを感じることができず、そんなことしている暇があったら、
他にやることがあってしまったため、主にテンポアドバンテージの面で明らかに不利でした。わかりやすく言うと、小型クリーチャーを強化しているぐらいなら、同じコストで大型クリーチャー出した方が、数も増えるしいいよねって感じです。また、多くのクロスギアはクロスしなければ進化を発揮できず、肝心の能力も攻撃時だったりブレイク数の増加など、攻撃に関するものが多く、即効性がない点が致命的でした。中にはパワーを倍にするパワードスタリオンなど、一見、強力なテキストが記載されているクロスギアもありましたが、パワー勝負は小学生環境でやってくれといった具合で、全然ダメでしたね。以上の、手間、即効性のなさ、リターンが見合わないといった点が、クロスギアが流行らなかった原因となります。カードの特性自体は非常に面白いものなのですが、やはりコストを2回支払う必要があるのがダメでしたね。しかしそんなクロスギアに革命が起こりました。バトルララクシーにて、クロスギアの扱いに長けた侍の登場。そして侍流ジェネレートという能力により、コストを踏み倒してジェネレートすることが可能になり、先の最大の問題が少し解消されることになりました。のですが、しかしそれでも環境入りするほどのパワーはありませんでした。新しく登場したクロスギアも、今までのクロスギアのコスパを引きずったようなスペックが多く、同期のナイト呪文とは大きな差がついてしまいました。しかし、こんな不遇のクロスギアにも、2枚の英雄が存在していました。それはバジュラズソウルと四方オールエース。少し時系列がずれて申し訳ありません。バジュラズソウル自体はバトルララクシーより前から登場しており、ブロンズアームトライブからバジュラズソウルが繋がるムーブは、当時結構活躍しましたね。雑魚クリーチャーが誰でもバジュラになれるクロスギアは、さすがに強かったのです。しかし逆に言えば、ここまでの能力があるクロスギアでないと、環境に食い込めないということですね。結果、バジュラズソウルは、侍流ジェネレートとの相性の良さが危惧された影響もあり、その時に殿堂入りとなってしまいます。そして先の説明の通り、侍流ジェネレートが登場したとはいえ、バジュラズソウルに代わるクロスギアは登場せず、最後までナイトに負けた敗北者として終了。バオルララクシーの終了とともにクロスギアプッシュも終わり、長い下火の時代が続きました。以降も新規クロスギアや再録も少なく、厳冬の時代を迎えていくことになります。しかし、そんなクロスギアにホープが登場。その名は四方オールエース。2マナのクロスギアですが、得られる効果が尋常ではなく、当時の DMP は目を疑うレベルで驚いていました。バジュラズソウルを除く、これまでのクロスギアほぼ全てを嘲笑うかのように、圧倒的なカードパワーとコストパフォーマンスを見せつけたオールエースは、こいつを中心としたデッキが台頭し、瞬く間にトップメタの一角として活躍しました。久しぶりに日の目を浴びたクロスギアだったのですが、ずっと環境に入れたかというとそういうわけではなく、続く段で登場した 5000GT との相性の悪さなど、環境についていけなくなり、それ以降は目立った戦績を上げることができませんでした。そして、診断ではカード指定除去効果の台頭により、除去されにくかった利点が霞み、ついには俺がオーラと呼ばれる上位互換みたいなカードが登場。この時すでにクロスギアの息はなく、誰もクロスギアのことなんて、気にもしていませんでした。そしてクロスギアの登場から約17年後の2022年、新たなクロスギア、ギャラクシーボーアナザーが登場。10マナと重たいクロスギアなのですが、火の1マナのみでクロスすることが可能。これはジュエプレからの逆輸入効果であり、クロスギアの実質コスト2倍問題を解消するほか、侍流ジェネレートに大きな意味を持たせるグッジョブ効果。このカード自体はカスみたいな効果ですが、今後のクロスギア事情に希望を与える1枚なのです。こういうクロスギアが増えれば、クロスギアが環境入りすることも夢ではなく、一部のクロスギアファンに夢を与えたこの効果、かつてのクロスギアが転生して登場、なんて胸熱な展開もあるかもしれませんね。ジエンドさん、知らない子ですね。以上、クロスギアについて話していきました。いつもの動画より真面目な動画でしたが、ここまでご視聴いただきありがとうございます。皆さんの思い出のクロスギア話があれば、ぜひコメントから教えてください。ここまでご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録や高評価で応援よろしくお願いします。